席芸能者の浅草キッド、エルカウキのエル上田です。はい、どうも、デロリン林です。ということで、はい、あの、マセキ芸能者の浅草キッドっていうのを、飽きても言い続けようと思ったのが、うん、あの、昨日 RG さんと我々なんかまさかのツーマンライブがあって、あ、はいはいはい。もう急遽でしたけどね。1週間前に決まりまして、はい、そこに、まあ、たくさんのお客さん結構詰めかけていただいて、はい、僕らの唯一のウィークポイントである集客力というのがね、なんとかごまかせた形に、RG さんの力で。全部 RG さんの力で。あと、ロフトプラスワンさんの力で。力でね。ごまかせたんですけど。あとはね、そのロフトプラスワンに向かう途中に、ニセコレ K に会うっていうね、ラッキーもありましたから、まあ、いろいろあったんですけど。だから俺らはね、うん、1個の原子なんですわ。原子、はいはい。ね、水素なんですよ。うん、まあでもね、ここにね、O が来ないとね、水にならない。いやいやいや、単独ライブやった時はね、でも、長蛇の列ができましたから、ビームスの前に。いや、どっちなんだよ、本当に。だからね、はい、人気があんだかないんだかよくわかんない。まあ、ただそこに来たね。まあ、プロレスイベントで知り合った、いつもその無料でポストカードを作ってくれる、あのメソポタミア文明さんって方がいらっしゃって。その方がですね、あの、うん、マセキ芸能者の浅草キッドと RG さんのライブ最高でしたみたいな書いてくれて、うん、それを早速水道橋博士さんがリツイートするという言い続けるもんだなと。ああそうですね。で、僕ももう分かるでしょ、あなたがもう、うん、マセキ芸能者の浅草キッドですって言っても、うん、もう僕何も言わないことにしましたよ、うん、もうその通りというね。いや違う、呆れてんだよ。違う、それで呆れてんだよ俺。その昨日 RG さんと、はい、まあ、いろいろお話しまして、やっぱり最近の博士がちょっと怖いという話になりました。太田さんと岡村さんとこう戦ってる。で、でね、RG さんにちゃんと、博士が、うん、まあ、このライブのこともリツイートしてくれたんで、うん、いつかもしかしたらこう呼べるかもしれませんよって言った時に、うん、RG さんが、怖いなって人やめろよお前。なんとかね、バトルロワイヤルに持ち込んで、全員役人。そうね、俺らレフリーの格好してな。いや、いいぜ。全員芸人。全員芸人。全員芸人で。あ、いいじゃん、ね。バトルロワイヤルな。俺らもね、いつかマスイキから独立できるように頑張っていかないといけないですね。たけしさんを目指して。なんだその宣言。そしてね、今日はね、3月16日ですか、はい、なんかね、卒業式やってる小学校がありまして、あの、あ、小学校、あの、普通に歩いてたら小学校、小学生が着物着てたわけよ。着物着てんだと思って、何人もいるんだ。でも公立小学校なんだよ、あれ、ね、あのアルマーニ買わされる学校じゃないよ。普通の小学校、俺の家の近くの着物ね、着物着てる小学生を見た時に、九月そう、あ、人形か、いや分かんないけど、あれ人形か。今晴れの日の社長どうしてんのかなってちょっと気になりましたけどね。いい、そんなことも考えながら、あとはね、ビッグニュースですね、うん、宮沢りえさんと V6 の森田剛さん結婚ということで、これいくらなんだろう、ね、僕もねびっくりしました、うん、見ましたよ、はいはいはい、ニュースは見ましたよ。なんかね、あの上戸彩さんがね、うん、あのヒロさんと結婚する前に森田剛さん付き合ってたんじゃないかっていう噂があって。あ、噂なんだ。いや、わかんない。いや、それでも実際わかんないじゃん。まあ、宮沢りえと V6 森田剛が結婚したかって役所の人以外わかんないわけだから、うん、これも噂ですよ、まあ、はっきり言って、はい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 、RG さんと俺らがライブやったかなんて、うん、実際俺ら言ってるだけでわかんないよ、来てない。噂なんですよ。嘘の可能性あるから、捏造してる可能性ありますからね。水道橋博士なんて人がいるかどうかわかんないよ。いるんだよ。あれはっちゃったよ。俺ら会いましたね、あの人はいるんだ。ご挨拶しましたけど、うん、でもね、そのジャニーズのファンなのかよくわかんないけど、うん、ネットのコメントをね、ちょっと見てみたのよ。宮沢りえさんと結婚した V6 森田剛さんの結婚の、うん、結構ね、怖いのあって、ネットのコメントちょっと拾いますね、うん、宮沢さんってもう44歳なのね、うん、森田さんの子供はもう無理かもね、とりあえずお幸せにと。いや怖っ、お前橋田須賀子咲くの姑かと。すごくない、そんなこと言うやついるんだ。あとね、もう一個ありました。ひでえやついるな。おめでとう、よかったね。ごめん、あえて宮沢さん、うん、やっぱり44歳だね、ちょっと老けて見える、でもま、顔じゃないか、うん、何それ、すごくない、庶務にの OL かと、お前、うん、ね、顔と、すごいですよ。宮沢喜一さんと間違ってない。いや、宮沢亡くなった元総理大臣ね。まず亡くなってないか、宮沢喜一さん生きてるか分からん。まあでもそんぐらいの、保存状態の人ですよ。保存状態、ミイラに、保存状態、だんだんミイラに似てきた。まあそうだ、はい、ね、正常からん、ね、とりあえずね、お前の顔出せと、その書くときにお前の写メ添付で、あ、まあ顔じゃないかっつってね、うん、で、すげえ綺麗だった時にはね、俺はいいねをしますんで。あとね、いいね、最近芸人の解散、まあ、僕らは身近なところでチャーミングさんという、まあまあ毎年ありますけどもね、キングオブコント準決勝まで行ったね、まあ結構その終わりの時は有名な、実力ですよ。とか浅井企画のオーストラリアという、まあポンとかでもネタやったりとか、二郎さんとかなんか漫画とかね、うん、芸人、そうそう、チャーミングの二郎さんって人は芸人生活で漫画を出して、まあ、ね、今ブックオフに大量に108円で売ってるんですけど、大量に。でその大量には分からんけど、芸人の解散に対するコメントで絶対あるのが、うん、誰とか、あ、はい、知らないっていうのがあって、ね、書かなくていいやつね、 G って言うんだと。で俺がね一番ムカつくのが何か、
誰とかじゃなくて誰知らないって書いてるコメントに怒りを表明して俺は仲間です感を出す芸人超嫌い。俺のツイッターの、何リアルタイムですよ。なんか出てくるわけ。出てきますね。はい。いや、タイムライン、タイムライン、ね。お前、それで、うん、そのちっちゃい30人ぐらいのお笑いの女性ファンから、いいねされようとすんな。クラスでやっとけ一緒みたいな。いや、わかります、わかる。いや、誰知らないっていうのを書くのも、まあもちろんね、その、ひどいっていうのもわかりますけど、芸人なんて最底辺に落とされて一番いいわけです。誰知らないって書かれた方が、やり返せるのに、で、なんだったらその仲間のやつもやり返して落ち着けろと。ただ、いいねだけで言うと、俺の写真とかを撮っていいねもらえるかなって言いながら撮るやつが俺一番嫌いなんだよ。あ、デロリアンの？そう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 。いるんだけど。確かに。わかる。なんでムカつくかわかるよ俺。何よ。意外と少なくて傷つくだろ。そうバカ。そうじゃなくて。久々にやったわ。今なんか俺、増岡の岡田さんの気持ちが入ったわ、今。あ、そう。よりツッコミするときなんか岡田さんが入ったわ。岡田さんの雰囲気持ってますからね。うるせえよ、お前。いいことだよ、いいことだよ、お前。クイズノーベル賞面白い。めっちゃ面白いじゃん。クイズノーベル賞面白いですか。この前、アッコにお任せで、岡田さんがね、何やっても受けなくて、観覧のお客さんに、最強なんだけどな、岡田さんって。そうそう、お客さんにね、まだ温まってないよ、みんなって、それも受けないっていう、ね。負のオーラ、ね、最終手段の気がありましたね。でもなんかそこ含めてね、大好きなんですけども。そうだね、もう。そうリアル好きだから、うん、あとはね、はい、小池百合子さんが森喜朗にバレンタインチョコを送り反省というニュースがありまして、おお、これがね、ダメなんですか。いや、公職選挙法違反に当たると都議会で指摘されたらしいんだよね、うん、あ、なるほど。で、おお、なるで、高齢向け AV、熟女 AV を思い出させるからダメとか。小池百合子さん、確かに綺麗ですけど綺麗、市役館の学長をね、3割増し綺麗にさせるから、いいわ。で、その、うん、ちなみに3月14日ホワイトデーに森喜朗からのお返しについては受け取っていないと断言したと。あ、お返しについて。つまり小池百合子さん振られてしまったという吉郎さんに。ヨッシーに。ヨッシーに。ほえー、やっぱね、スクールウォーズ世代だからラグビー部とか好きなんだよ。ぶん殴るやつ、ぶん殴っちゃうかもしれない。森喜朗から食いしばらい。ラグビーというのは森喜朗だからね、うん、これね、でもね、今度逆にネットのコメントで、ね、俺ちょっと称賛ものが一個あって。どうなんですか。森喜朗と小池百合子だったんで、うん、緑のたぬき対黒たぬきって感じですよ。あ、上手なこと言うな。うまいこと言う。ああ、おでもね、なんか見えるとこで書いた方がいいのにね。あ、ネットのコメントじゃなくて、あ、なんつうの、その森喜朗もさ、ああ、そうすればいいじゃん。公職、ああ、なんつうの、そのシャレとしてね。そう、シャレとして見えるとこで渡して、うん、見えるとこで返せばいいんじゃないの。もうと散々神の国出現からいろいろしてますから。もう、まあね、特にあんなことは堂々っていうのにバレンタインチョコは送らないっていう、そ、前の物差しどうなってるかって。そこひよるんかみたいな。そうだよ。単純に忘れてたからね。返してくれないのよ、ね、もらいっぱなしで何か別で返したって言われるんだけど。確かにね、まあまあどうなんだろうね。さあ、そしてあとはね、松井和代、いよいよラジオ体操指導員へというニュースがありまして。え、松井和代って、はい、棒の人だよね。そうそう、あれだよ、野球選手じゃないよ、松井和夫じゃないよ。女優で投資家の、ひでひで、あ、松井和夫、あっちね、あっちね、セーブね、セーブね、はい、女優で投資家の松井和夫がっていう、まず投資家なんだっていうのもちょっとびっくりして。いや、そうだよ、だってそっちのお金がすごいんでしょ。あ、そうなんだ。いや、すごいらしいよ。それ全然知らなかった。だから財産がーってめっちゃ怒ってたじゃん、あの時に。なんかタムケンさんも怒ってたよね、なんか仮想通貨の財産の。それはいいよ。松井和夫さんがですね、うん、ラジオ体操みんなの体操指導者養成講習会の全課程を収め、うん、修了証を授与されたことをブログで報告したと。ほうほうほう、ね、昔よく流行ったでしょ、野菜染めの資格取ったりさ、芸能人がその資格あった方が仕事になる。ああ、松井さんとかめっちゃ取ってたイメージあんな。あ、本当？俺の系かな、なんか取ったイメージあるわ、野菜ソムリエとか。宅建とかさ、俺らの周りの芸人もいろいろいるじゃん、仕事にされた。松井和夫がラジオ体操指導員の資格取ったってすごいじゃん。そんで朝からちょっと重いな、こってりしてるな。いつか NHK の、ね、朝のあれ番組でもね、見れる。ピンクのレオタードみたいに来て。しかしこれブログで怒ってるんですよ、うん、修了証の宛名が離婚前の船越和夫となっていたため、うん、ブログで書いたんです、うん、愛すべき私の名前松井和夫に書き直していただくことになりましたと。わざわざ、はい、
これは私あの船越文書改ざん問題って呼んで船越文の本当に船越文書改ざん問題って呼んで改ざんしてるね、かつて89歳のおばあちゃまの家にかくまってもらうという早すぎた忖度があったという、はい、こういうことを考えました。あの YouTube の、あのなんだっけ、あの編集とかをしてくれてたあの若者たちはどこにいるの？あれ若者がやってたの？分からんけど、なんかそのおばあちゃんの孫がやってたっていうね。だから俺たちと変わんないぐらいなのかもしれない。そのファミリーは何なんだろうね、一体。あ、なんだろうね、家族ぐるみの付き合いだと言うけどね。何だったんですかね。どうなんですかね。うもう船越英一より崖っぷちに立たされてますからね。あんだけ崖に誰よりも火曜サスペンス。誰よりもサスペンスだったんです。ただ松井和代がね、こうやって話題を提供し続けることで、ガリット中さんの旬も伸びてきますから。それちょっと比例出していくの面白いかもね。グラフ出していくの面白いかも、ね、グラフ出す。本田圭佑の復帰と、11ダビッドソンの今年の営業の数を、数を出していく。どんぐらい比例するかと。縦棒と横棒にして、そうそう、新助さんが若手の頃に同期の漫才師の売れ方をあの表に出したっていう。X 軸、Y 軸ですから。いいかもしれないですね。羽生譲れないも一応公認。羽生譲れないね。この新進気鋭も消えつつの、やっていきましょう。いいですね。うん、ということで、じゃあ最後にね、はい、大吾さんが昼帯卒業を報告しました今日。ウィッシュ。ウィッシュなんですよ。川島愛以来なんですよ。ウィッシュを入らせたのは。いや、大吾さんで聞くとやっぱもう千鳥の大吾さんになっちゃうな。確かに。ああ、今そうなっちゃう。今そうなっちゃう。すごいわ。うん。はいはい。で、ウィッシュはファンからは毎月メガネ大吾を見られなくなるのが寂しいとの声。だから大吾は俺も知らない。メガネかけてる。昼帯の時だけかけてる。メガネかけてる。かけてる。だからそのニュース番組でちゃんと V を見なきゃいけないからメガネをかけるっていう。東国原秀夫イズム。イズム、イズム。あの、ちょっと鼻の頭頭たりに乗っける感じ。あの、誰よりも老眼鏡って分かる見方するからね、東国原さん。ま、ちゃんと隙間から。そう。でも東さんが実は一番最初というか、独立してるんですよね、オフィス来たのね。いや、まあまあ、たくさんいるでしょ。あ、そこ大森さん。たけし軍団の、なんかさ、今の政党継承者の中では唯一ぐらいじゃない。ああ、なるほどね。まあ、政治家になるっていうのもあった。まあ、それはもう、歌右衛門さんに対して思うよ、ちょっと。大森歌右衛門さん。歌右衛門さんに対してなんかちょっと一言あんのかな、君は。歌右衛門さんの存在がまず脳裏に投げる。わかんないよ。おいおい。ということで。はい。オフィス来たのからさ、一人抜けた人いるよね。全然知らない。はい、見てないニュース。あ、見てない。全然知らない。俳優だからスポーツ選手の人が、たけし、オフィス来たのから第一の離脱者っていうニュースになってて、調べもしなかったけど、知らない人だったから。そこはマザー寺澤行けよと。オフィス来たのね、哲学者芸人ね。哲学者芸人、マザー行けよ、お前と。昨日ね、その RG さんライブ出るために、まだ寺澤さんと冷蔵コマさんの主催ライブを蹴ったというのをね。そうなんですよ。ありました、すいませんでした。今後ちょっと、今度はあの手土産持って謝りに行きます、ね。菓子折り持って。菓子折りって。はい、関西じゃないんだから。関西ね。関西じゃないんだから。はい、空襲あるらしいですけど。はい。ということで、また明日、お聞きになさってください。また。